こう向けやな。よっ。これで。湿気てるのかな、空気も。つきそうやもんな。あ、ついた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 。怖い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 。これもなるもんな。うん。けどな。よいしょ。よっしゃ、焼いていこうか。はい、ね、今からいこうか。あ、これ。そう。これ。ね、今。こっち来た方がいいんちゃうん。よいしょ。よいしょ。はい、これ肝と砂ずりやな。うわ、火が出てきたで急に。よいしょ。ああかん。ちょっと開ける。う。スペンやな。うん。ご飯こっちほこりに入れとこうん。よいしょ。よう。ママに入れとこし。はい、ビール出して。はい、乾杯。はい。乾杯。はい。あ、美味しい。あ、美味しい。よし、じゃあ食べよこれ乗せる？うん。これ持てるかな？う。はい。取るわ、熱いしな。それは構えへん。な、もういけてるな。いけてるな。砂ずり食べようか。うわ、うまっ美味しい。レバー美味しい。うん。めっちゃ美味しそうやな。うん。ネギは食べ。食べ食べ。いいで。いいよ、食べて、いっぱい食べたら食べ。ママ食べたね。いいよ、食べ食べ。うん。おいしい。なあ。
に焼けてきたで。うんもう食べれるな。食べれるけど写真撮った方がいいやろ。写真撮らんでいいの？写真撮ろう。うわ美味しそう。な。やばいな焼けてる。あ、ちょっとパパこれ。袋入る。こんなん、うん、よしおい、ありがとう。よいしょよいしょよいしょ。よいしょ。あちちあちちあちちお腹いっぱいや。うん。甘いものが食べたいぐらいやろ。まあいるやろ。うん。よし片付けましょう。